テクチャーというですね、ウェブサービスをまず作りまして、今サービスとしてはいろんな建築物の写真に対して、タグ付けできる、インテリアとかアウトテリアとか買えるものは全部タグ付けしちゃおうということをまずエンジンでやってます。でそれは実サービスとして、まあ、サービスの利用者としては建築家の方とか、その代理店というかそのインテリアとかを提供されている会社さんとかを取り巻くどちらかというと狭いサービスからスタートしているんですけど、まあ、そこで、そのサービスを継続していくことで僕の目論としては学習データがたまるんでタグ付けのデータとかでそういったものをベースにした次の、時代というか次のフェーズの拡張現実を提供するための、礎にしたいなと思っています。もう多分豊田さんもいろんなことでデジタル領域と、ね、と建築の設定みたいなものを探してらっしゃると思うんですけど、僕の理想はあれなんですね。目に入るものは全部解体書を買えばいいし、あとはデジタライズとか、なんだろうな、DX とか結構世の中で言われてるんですけど、なんか高解像度、高ポリゴンで現実を残すということだけではちょっと飽き足りなくて、メタ情報をね、いかに細かく持っておくかという、でそれを何でしょうね、そういうことをルール化するというか、当たり前のようにそれを続ける。Facebook とかみんなやったりとか Twitter に上げたりとかってもう結構生活の一部になってますけど、そういう一部になったようなことから学習データをどんどん蓄積できたらいいなと思って Texture というサービスを、まあメーターぐらいですかね、メーター版ぐらいのやつを開始してどんどん準備を進めているという状況ですね。でやがては AR サービスとか AI をつなげてっていうことを、考えているんですね。はい、そういうのどうですか？あんまりピンとこないですかね。いやもうむちゃくちゃピンときますよ。すごい面白いなと思いますし、実際どういうインターフェース、どういう技術使ってるのかなっていうのはあんまりまだ把握できてなくて、うん、あれは画像ベースで認識してるってことなんですね。そうですね、基本的にはタグをもらった内容をすべて AR の言い方でいうとマーカー化してるってことですね。関連付けを全部してしまって、さらに AR 全部なんか今のところあれなんですよね、1対1のサービスでしかなくて限界があって継続的にやるには、例えば雑誌と連携して全てを AR 化していくっていうことを連結させても、なんかもうデータがあるって言ったら動かないとか上限があったりとかして、そういうのを次の段階に引き上げたいかっていうのが、うん、やっぱり AR 作業で11年ぐらいやっててそろそろ進化しなきゃなと思ってずっと目から見出して喜んでるわけじゃないあれもいいですよね。でもね、結構世界的にもそういう方向になっていかざるを得ないし、うん、僕は聞いてはあれなんですよね、専門家の目をいち早く手に入れたくて、あとみんなが共有してほしくて、建築家の目を手に入れて世界中を見たら楽しいなと思うし、そういうことなんですよね。専門性を帯びた資格をダウンロードできるみたいな世界が理想的で、建築関係ってすごい特殊だなと思うんですよね。豊田さん自身がすごい特殊だけど建築家でも収まってないですけど、豊田さんに僕なりたいですよ。目を入れ替えたいぐらいもう川田さんになってみたいですよなんか人の多様性が今全然否定しちゃってるじゃない、日本ってなんか、うん、政治意見も一色だし、僕は外れるとなんか揶揄されたりするし、もっと人の価値観とか資格のカラフルさを一瞬で容認できるような仕組みがいいんじゃないかなと思うんですよね。専門家の目をちゃんと尊敬するというか敬うっていうのは大事だなと思うんですよね。そうですね、結局でもテクニカルにやっぱりそういうのを
可能になりつつあるけど、実際にやろうとするとやっぱりそれなりにデータ死ぬほど取んなきゃいけないしとか、そこの入り口がなかなか難しいから、やっぱこういうの何かしらの形で始めるしか次に行けないですよね。建築の世界にいると一応 3D データいっぱいみんな作るんですけど、なんかやっぱむっちゃ硬いというか、で BIM とかも、いわゆるメタデータの整理とか階層性とか、確かに BIM ってそれに特化しているので、すごいデータいっぱい入ってるけど、やっぱり建設に特化しちゃってる分、現実世界でできた後に使う感覚的なものに全くなってないので、そっちにトランスファーできないのもったいないよなってのは僕もやっぱりすごく感じてて、現実世界でも今度 VR チャットとかああいうのに行くと、やっぱり感覚的な表面だけの世界にまだなっちゃうじゃないですか。確かに言うようにあれにちゃんと背景のメタデータが必要に応じて取り出せてみたいなことになって、初めてなんか現実世界とつながってくるんだろうなというのはすごく感じるんで、なんかね、現実世界と AR とか VR みたいなポリゴンの軽い世界、技術の世界でメタデータをどう仕込んでいくかみたいな、本当にすごく面白いアプローチだなと思います。そうなんですね。なんかタイルの質感とか、なんですか、建築データの中にも一応情報としてあっても、それを物理変換した時につるっと滑るとか、そういう情報もね、取り込んでいけるんじゃないかなと思ってるんですけどね。マリオカートの話ちょっとマリオカートはやっぱ画期的で、今日発売されて、一応読者の方に説明すると、新しいゲームが発売されました、スイッチ専用の。で、そのスイッチと、マリオカートのソフトがセットになってる、そのソフトには、ちっちゃいカメラ付きの実際に現実に動くミニカーがついてきて、ラジコンです、そのミニカーが操作できるんですよね、スイッチのコントローラーで。それが自分家で走れるんですよ。ってことは、もう、次の段階としては、例えばデジタライズさえしておけば、マリオカート、世界中の人々が、まずはマリオカート越しに自分の街を知ってくれてて、あのコースに行きたいっていうことで、コロナが落ち着いたら遊びに来るとか、そういう提案の仕方ができるなという思いますよね、やっぱね。すごい未来開ける。でもゲームが開くのって大きいですよね。大体やっぱり入り口ってエンタメですよね。ゲームにしても映画にしても。いろんなね、デジタルで建築物を残そうとかも、ドイツさんに言われてますけど、そういう、じゃあ何に使えるのっていうのね、一つ、有志できる材料を聞きましたね。そうだ、僕らも一応学術的な名目で建物の解体前の保存活動としてスキャンするんですけど、でもそれだけだったら天群の正確なデータだけでもいいのを、あえてフォトグラとかゲームエンジンへの変換やってるのは、やっぱりあれを会場にして、それこそ僕マクロンデンのは紅白歌合戦の AI 美空ひばりはあそこで歌ってほしいと思ってるんですよね。ああ、いいですね。で、あれ別にいくらでもロボット化してもいいわけじゃないですか。スーパーハイパー化してもよくて、なんか建物っていうのが動いてもいいし、カスタマイズしてもいいみたいな、こう常識をどんどん外れてみんなが楽しめる可能性とかもっと持ってもらえばいいのになっていうのはすごい思いますよね。そうなんですね。建築物っていうのはそれをツーリズムとも隣り合ってるし、文化にもね隣り合ってるし、あらゆるもののやっぱり背景だし、そこにあるものだし、それをやっぱりちゃんと、なんか星野さんが、星野リゾートの星野さんが、マイクロツーリズムってすごい推してるじゃないですか。はいはい。そういうふうに出かけられないから、まあ、近県というか、自分の地域の近くで、楽しめる、旅行とかね、あと、ワーケーションとか、いろいろありますけど、なんかそのデジタル化というか、データをちゃんと地域ごとにちゃんと持っておいて、メタデータの整理するっていうのは、マイクロツーリズム、だってゲームとかでそういうところに訪れるのも、おそらく次の時代のマイクロツーリズムですからね、そういうことになんか、ちょっ
各自治体に説明してあげたいぐらいです。いやもう本当そうですよ。やるべきだと思うし、そういうのやってるところが生き残ってくんだと思うんですけど、それだし、なんか政府が変な仕事しちゃうから変なのを言ったから、本当に一つ一つデジタライズすることをお金使った方がいいですよ。なんかね、本当中途半端なことでなんか全部できそうな雰囲気でドバッと金使ってるのがいっぱいありすぎて、すげえもったいないなと思うんですけど。個別にちゃんと回してくれよと思いますよね、あれ。で、なんかあれなんですよね、その、まあ、ドイツも今、コロナ以降も、なんでしょう、ベーシックインカムみたいなことをね、実験的にやったりしてますけど、やっぱ僕、日本人の気質として、お金だけ与えてもダメだと思うんですよ、うん。なんか、ベーシックワークを提供しなきゃいけなくて、で、各地域ごとに自分たちでデジタル化してほしいんですよね。うん、それをもし進めて、みんなが、ね、日本のデジタル力でやっぱ再開発しないとダメですよね。うん、ね、地域ごとにそのフォーマットは共通だけど、何をどういう属性データ付きでデータ化するかっていうのは特色があってよくて、それがね、その体験の質の違いになって出てくるわけですからね。そういうの絶対面白いですね。今までは人を呼ぶためになんか地域を見せたと思うんですよ、我が町をね。例えばマリオカートを走らせたらどういうふうに見えるんだろう、池があると面白いなとか、沼地とかも全然旅行者呼べないけど、コースとしては魅力的じゃないですか。ドローンだったら飛べちゃうし、お化けとか、なんかそういうのもデジタルでゲームと接続するという前提だったら、すごいなんか魅力的な街になるし、でそこから街へのファンが増えるし、悪いことないんですよね。うん、だから万博とかもまさにそれ実験できる一番いい機会なんで、それやりましょうっていうのをずっと言ってるんですけどね。だから万博もなんか本当身体が入場ゲートを通る数で2800万目指すっていうのはそれもいいんですけど、それだけで測るのやめましょうよっていう、そのもちろんバーチャル会場にフォートナイト的に行くのも当然ありだし、あれは多分280億人とか行くだろうしと、であとはなんかそのデジタル会場、バーチャルコモングラウンドって言ってるようなものが事前にできてれば、さっきもうマリオカート来場もあるし、ロボットに乗り移る、ハックするのもあるし、なんか他の入場者のチケットに応じて2時間だけ体を提供するチケットに、その人にマッチングで乗り込んで、自動翻訳で一緒にむしろ二人羽織的に体験するとかいっぱいできますもんね。なんかそういうのの実証実験をやっていくと、ツイズムとかまさにそうじゃないですか。なんかそういうのの実験でなんかノウハウをここで貯めたいなと思うんですけど。そうですね。なんかまだまだあれなんですよ、あのお金になってないことっていうか、サービスになってないことってありますからね。どうしていいかみんな分かんなくて、あと飲食店の方とか、もうお店できないし人来ないし、なんか料理人の経験をのメタ情報をちゃんと持っておいて、なんかね、ゴーストレストランってあるじゃないですか、ウーバーイーツとかの、うん、あのお客さんは呼ばないけど飲食のブースだけがあるみたいな、うん、なんか例えば万博の、パビリオンにロボットコックみたいなのがいて、でロボットコックはもうね、レシピをダウンロードしたらそれを作れちゃうんですよ。でそのレシピを提供するための料理人の経験をいっぱい宿しておくというか、今お客さん来ないけど4人としての腕をちゃんとデジタライズして持っておいて、そういったものに流せる、自分 API 化しちゃうとか、そういうことに、まあ、ベーシックインカムはね、提供しながらも、政府が難しいのかもしれないですけど、なんか、そういうことに提供したとしてですね。ね、クックパッドさんとかね、あんだけレシピ集めてるんだから、そういう技術開発やるんですよね。そうですよね。なんか、ふりかけメーカーってすごいと思ってて、ふりかけメーカーって何でも再現するじゃないですか。あとガリガリ君もそうだね。そう、ガリガリ君もそうだね。ああいう人たちがなんか味学会作って、味デジタライズ学会作って、味クリーターとか作ってほしいですよね。でもなんかね、本当の現実空間の情報をどう細分化してリモートに再現する要素分解をしているか、だからもう本当情報化ですよね、あれ。うん、そうですよね。うん。
うん、確かに。あの味ディスプレイ作ったニュージーランドの宮本さんっていう人がいて、その人が作ったという味、この舌を見られてあるんですけど、電極でその味覚を再現するんですけど、ああいうのもね、もし世界中に普通に売られたら、その情報があってまさに味見できるわけですから、うん、デジタライズしておいた方がいいですよね。RGB みたいな感じで、色彩を味覚分類とかね、あの味のスキャナーもありますしね。うん、ある程度要素ができてるはずですもんね。再現できるかどうか別にして。あ、僕ね、豊田さんに聞きたかったのは、あと、BMI、BMI って言うんでしたっけ？もうあんま詳しくないんですけど、どのぐらいなんか、一応でも素材とかは、あ、CAD は僕やってたんで、メーカーで。CAD みたいなもんですよね。ちゃんとすごい正確な、3D モデル。はい。どこにちゃんとハマるとかをちゃんとしながら、メタと情報としたら、それの材質とかがちゃんとある感じですよね。ビムはあとそれに工程が加わってる感じですね。時間軸の整理と、それにメタでお金もちゃんと整理できるとか、あとは法律とか、容積率がとか、天井の天空率がとか、なんかそういうのも全部メタデータで処理できるようにメタデータになってます。ああ、面白いですね。本当工事情報を時間軸も基軸にして工事情報を処理するためのプラットフォームですね。CAD ってやっぱ3次元なので。じゃあなんか建築法を違反してそうな、アレハ物件的なっていうか、アレハっていう名前を久しぶりに聞いたんですけど、構造的に変なのをやったら、あのテキストの書き間違いみたいな感じで、ちょっと構造になってないよって言われるんですか？今はね、まだそこまではできてないんだけど、結局建築の法律って本当はロジカルなはずなのに、むっちゃロジカルじゃないんですよね。なんで法律のデジタル化ができてなくて、なんで適合判定デジタルできないんですけど、原理としてはそうなるべきですね。それできたらいいですよね。だからそういうことも結構テクチャーとかね、僕やってることは、それもメタ情報の一つじゃないですか、法律も。でも法律はね、Google が一回やろうとして、ニューヨークとかカリフォルニアの建築法規全部ぶっこんで、何か入れるとそれのできる建物のデータが出てくるようにやろうとしたんですけど、やっぱり法律、たらればが多すぎて、失敗しましたね。人工知能も理解できないような聞き方をしてるっていうね、含みがある。そうなんですよね。意外にクリアじゃない。判例も一緒に学習しなきゃいけないんですよね。そうですね。はい、で法律はこうなって、実例としてはこうなったよっていう、うん、Google が一回スケッチアップ買収したのってそれなんですけど、でそれで失敗したんでリリースしたんですよ。ああ、いやでも全てはそういうことなんですよね。なんか文章をちょっと構成してくれるみたいな感じで、ちゃんと守んなきゃいけないルールはちゃんと構成してくるっていうか、立てる前に、うん、なんかそういうのがあるとね、すごい経験がそういうところに生きるから、でそういうのをフックアップしてくれる経験、まあ、法律家だとか建築家だとかの融合した経験はその本人に書いてるみたいなね、うん、それを知った人はなんかそういう経験の持ち方とか仕事の仕方が次のフェーズですけどね、うん、そうですね。なんか今言われているその経験とかさじ加減とか、ああいうものを記述する第一歩がそういう分解ととりあえずやってみるってところですよね、本当に。そうですね、建築情報学会、ちょうど川田さんにあの発起人の依頼のメールを送ったところなんですけど、まあ、建築情報学会ってやっぱり建築物って物を作ることに特化している業態と、でも それこそゲームとかデジタル技術で環境とのインタラクションをやろうとすると、むしろ建築のビムとかよりも進んでいる業態が他にいっぱいあるし、周りのものを認識しようとした時のデジタル技術の形式ってビムが最適かというと全然そんなこともないので、
そういうのをなんかもっと拡張的に扱うことで建築屋としてやっぱり物理プラットフォームを作る業態としてはやっぱりすごい蓄積があって価値があるけれども、情報とつなぐときにやっぱり建築に閉じちゃってると社会的に価値出せないと思うので、そこをちゃんと拡張してつなげましょうよっていうのが建築情報学会のポイントなので、でもまあもちろん建築業界広くて重いので中の人に変わってもらわなきゃいけないっていうのはやっぱり前提にあるんですけど、やっぱり今のままいくと建築業界の中の人が集まる場になっちゃうんで、それ良くないなと思ってて、できれば半分ぐらいはいわゆるこれまでの建築業界の外の人なんだけれども、そういうところでいろんな方向で親和性が高い人に気軽に入ってきてもらえると、なんか建築業界遅れてるからなんか AI 使ったらむっちゃ金儲けできんじゃねぐらいのモチベーションで帰ってきてくれる人がいっぱいいるような学会になるといいなと思ってます。あの都城とか万代南光さんとか、はい、その延長にある話ですか。あれもそうですね、スキャンとそれを VIM じゃなくてあえてゲームエンジンに変えるとかっていうノウハウって意外に誰も持ってないので、でそれを使うとそれこそあの中で、ね、あのマリオカートもできるしドローンレースもできるしみたいなものがまずどうやって作れるのかってノウハウをまず貯めている感じですね。その中でこう AR とか VR、MR みたいなものが当然含まれてきてますか。そうですね、うん、そのじゃあ VIM ってとにかく環境技術に向いてないんで、あの中で AR 走らせようとするとやっぱりハレーション起こしちゃうので、やっぱり VIM や天群をまずゲームエンジン的なよりこう扱いやすい形に変換して環境技術をまずやっといてあげないた方がいろんな人が扱いやすいよねとかいうのは僕らの意識としてはありますね。でもそれがどれが基軸になるかは誰もわかんないんで、この辺みんなで遊びながら試してみようよっていう。拡張現実のことしか考えてなくて51年間ぐらいで、拡張現実的なゲームって一応ポケモン GO とかね出ましたけど、あれもまだまだメタ情報って意味では土地に関する GPS しか使ってなくて、まだまだ可能性はあるんですよね。で例えばその BMI 的なちゃんと構造的なものも含めたデータが歩きながら隣り合う町々でデータとして持ってたとするならば、ちょっと一瞬聞くと乱暴なんですけど、例えば建物を爆破するシーンってシアラプロじゃないですけどちょっと圧巻じゃないですか。で古い建物を特に海外で爆破して壊すじゃないですか。なんかああいうのってなんか現実にやったらダメだけど、それこそ拡張現実的にはありだなと思ってて、例えばそういう何でしょう、壊す仕事を自分が請け負ってると、でこの建物を爆薬の配合で一発でやるとっていうゲームが例えばあるし、で、なんでしょう、まあ、鉄筋なのか木造なのかによって扱う爆薬は違う。でもなるべくコストを抑えたいとか、どこに何個配置するかっていうのを考えながらやるとかね。そういうのを例えばゲーム化したら、結構ね、あこういう、なんだろう、あの爆破したところに行きたいみたいな、あの手強かったら、やっぱ強いんだよなみたいな、建築業界がそうするみたいな。出てきてめっちゃ面白いじゃないですか。いいですよね、うん、で僕ひいてはこれをずっと続けてたら戦争なくなるなと思って、このデジタライズした世界上で爆発するじゃないですか。知的なことだけでちゃんと戦えるというか、なんかそういうことにつながる試みがマジで人類にとっていいんじゃないかなと思うんですよね。マインクラフトがなんか自分の周りの街を、ね、AR と絡めて作るということになってるけど、うん、なんかそういうデジタルの作業とかそういうこともあるんだと思うんですよね。でだって爆破しながら建築構造を学べるわけ、柱が残した方が建築家の価値ですよね。だからね、あここはまだ残っちゃったらこうなってたんだってピロティこんな意味あったんだってピロティなくてたわみたいな。いや絶対面白いですけどね。うん、ね、まだなんかこう現実対バーチャルとか
デジタル対リアルみたいな二項対立になりがちだけど、今だったらもっとこう細かく細分化して、どこがリアルでどこがデジタルでとかっていくらでも混ぜられるし、むしろどっちかの二者択一じゃなくて、現実にこういう効果を乗っけると3倍美味しいとかいくらでもできるじゃないですか。なんかそういうのをもっともっと作れるような土壌が準備さえしてればもっと気軽にできるのにっていう場面すごくあると思うので、そうですよね。それを事前にね、用意できるのが建築の面白さなわけで、マーカーが埋め込んであるとか、センサーとにかくこの建物はこのセンサー全部入ってるとか、なんかそういうのが入ってるだけで中の体験ってもっと変わるのになとか思いますよね。爆発するゲームで作ったそれマジで面白いんじゃないですか。なんか物理シミュレーションとしてはできるし、あの壁つえんで意外に効いてたみたいな。そうそうそう、見方変わりますよね、建築ね。最近僕都の城とかやって、あれアバターで入るじゃないですか。で現実の建物だと当然行けないような屋根の上とか走り回れて、でもあれすごいリアルだし、僕ら実際行ってあっちこっち計測してたから体に残ってて、でも VR 空間だとあれ屋根の上から飛び降りれるんですよね。最初飛び降りるときね、むっちゃ怖くて一歩目踏み出さないんですよ。でも今度一回飛び降りちゃうと現実世界でも、ね、バルコニーの端から飛び降りそうになる瞬間があって、やばいですよね。どっちがどっちだか分かんなくなるみたいな。そうですね、それ多分人間の機能が優れてるとこだし、バグが効かないとこというか、一回行っちゃってるからですね、それはね。なんか体が体験しちゃうとできるようになっちゃうんですよね。なんかトムさんとか路上でいきなり爆中し始めたりしないんですか。なんかできそうな気になっちゃうみたいな。そうそうそう、あ、そういうこともありますね。逆の矢印ですよね。できるような気がしてしちゃう。そうそう、なんかスポーツで実際あるらしいですね。 VR でやってるとできない技が意外にできるようになるみたいなとか、うんうんうん、そういう相互の現実からその仮想というかデジタルに行って、デジタルから現実に行くっていう矢印で効果がいろいろありますよね。それもなんかデータを持ち始めることで、うん、人が聞いて、そうね、どの情報をエンハンスすると何ができるようになるのかとか、絶対因果関係あるんですよね。そうですよね。だって誰も清水の舞台から飛び降りたしないし。いるかもしれないけど生きてないですからね。拡張現実的にやってみるのにですよね。あ、いいですね。なんか飛び降りれる清水寺って一般公開したいですね。火つけてもいいし、壊してもいいし、飛び降りでもいい清水寺。あと文化財にみんな落書きしたがるから、落書きしていい場所をね、作っておけばいいし。文化庁はそれに50億ぐらいつけるべきですよね、落書きをしね。あと文化庁、だからこういうのって横断してるじゃないですか、省庁でいうと。文化庁とか環境省もそうだし、経済もそうだし、横断していくものにこそ予算もね、つかないかなと思いますよ、ね、横断予算。今難しいですよね、本当ね。いや、そうなんですよね。で、そういうのって引いては教育もそうで、なんかその、よく僕例に出すのが、大輝くんのキャラメルが5個持ってます。花子さんがキャラメルを8個持ってます。で、それを合わせて何個でしょっていうのが算数で、この数えることで、誰が一番傷つくでしょうって考えると道徳の理由になるんです。そういうなんか一つの問題でもいろんな尺度を持って取り組むってことは本当は、しかも今後 AI の時代だったら一番重要なのに、そういう横断することのね、飛距離をそれこそ教育でもいろんな場所で意味付けしていかないと、価値を与えていかないと、いよいよもうまずいと思いますよね。それは世界的にも。いや、本当そうだと思う。日本は、うん、もう国語の世界だけで警察が現れたりとかして、その変な、専門家限りに生まれない専門家みたいなのが増えてきて、なんか、いよいよ、なんか、文明が終わるときってこんな雰囲気なのかなと思いましたね。なんか文化とか。いちいちなんか、
なんかそれがしょうもない人がなんか勝手なこと言い始めて、勝手もう固定概念固定概念になっちゃって、もっとカラフルさを人によって感じ方の違うことのカラフルさを許容したり飛距離をね、お互い拍手したりするタッチがそろそろ現れないとやばいなと思いますけどね。ね、なんかツイッターとかで炎上してるのとかもなんか結局本来のその問題が持ってる全体から自分だけが勝てる土俵だけを切り取ってそこでの性能を振り回す人があちこちに出てくるから全体の議論にならないんですよね。そうなんですよ。結構昔からの癖で、まあなんか別に正義の味方になりたいわけじゃないけど、いじめるやつといじめられてるやつの気持ちをちゃんと把握したいってなぜか思ってるって言ってるから、結構いじめられてるやつとちゃんと仲良くなって、で参謀役になって、まあ、こういうとこあるからそこからこういう見られてるから、こうでこうでこうやったら絶対今の状態から抜け出せるからってアドバイスしながら、でも自分自身は力を協力しちゃうとそれはそいつの力になんないからっていうことをね、捨ててからやってましたよ。参謀役やってて、でうまくいくときとうまくいかないときがあるんですけど、そういうことですけどね。でも人からどう見られててこうすべきだっていうことを交換し合えるというか、マルチアングルですね。そうです、そうです。なんかそういうね、一応俯瞰とかデジタルデータが例えば Google マップとかでずるんとこの競争的にいろんな角度が見るっていうのはある程度コンポジションがね、人間ので、僕の夢もやっぱ進化してて俯瞰するのですよ最近夢。今までそういう概念なかったんですけど、ドローンとかの影響がわかんないけど、シューってもう夢の中で重要文字になってきたんですけど、神の視点で。そうなんですよ。でもなんかまだまだ備わってないのは、一瞬にまだその人になれないっていうか、価値のやっぱり俯瞰みたいなことがもうちょっとね、 AI が進んでくるとできると思うんですよね。そうなると違いが面白いですからね、いろんなものを測って、うん、あ、だからこんなこと言うなっていうのを分かりたいんですけどね。もうなんか ね、眠る前にこうなんか人間の自分の認識点ってやっぱり両目があるから、目の間のもうちょっと頭の真ん中あたりにやっぱりなんとなくあるらしいんですけど、目つぶって瞑想を繰り返してると自分の認識点がだんだん下に降りてって、なんか胃袋の真ん中から自分の体を見てるような視点が獲得できるんじゃないかと思って一生懸命やるんですけど、いまだにまだできてない。でもなんかね、右手から世界を見れるとかできたら面白そうじゃないですか。あ、面白いですね。なんかそういう視点獲得したいと思って一生懸命瞑想するんですけど、いまだにできないよね。こういう話僕大好きだけど、一般的にするとスピリチュアルになでもなんか XR のデバイスとか補助に使えばなんかトレーニングできそうですよね。いや、そうだと思います。あとなんかあれですね、それってなんかブレーンマシンとかベース、うん、BMI とかで義手とかを電気信号で動かす筋電義手みたいな感じで、うん、なんかそういう精神がどこから何を見るかっていうのも確かにトレーニングすることができるはずですけどね。それと近いですもんね、パシャになるっていうのはね。なんかラマチャンドランかなんかの脳の中の幽霊とか本あるじゃないですか、はいはい、あれでなんかいろいろ出てました。確かなんかレーサーがあるゾーンに入ると自分の肉体の境界が車の境界と一体化して車が当たる1センチ先が分かるみたいな、うん、なんかありますよね、自分の境界から分かる瞬間って。それをね、体験したことなんですよ、小学生の時に。なんで小学生の時に？なんか、クラスの男子のヒーローになりたくて、なんか、男女が、身体検査が男女別になるタイミングがあって、で女子の身体検査の時に一件して、僕は掃除の用具箱まで隠れてたんですよ。で、誰が、どういうフォルムをしてたかっていうのを見たことが最近あるっつって、全然切って入ってみたらいいけど、あれと思って、
これリスクヘッジしてなかったっていうか、少しあのリスクヘッジ使ったら俺も小学生生活終わるなって思った瞬間から穴から見るどころかもう存在消えてしまいたいと思ってなんてこと俺はもう一生傷残ると思って、もうなんか神経を張り巡らすからもう掃除箱そのものになったんですよ。ちょっとね触れただけでパンってなって触るとくすぐったくなるみたいな、あれ結構体験として起きたんです。あれジョグインってことですよね。いやもう本当そうですよね。あ、ジョグインってなんだっけ、あの出雲先生がおっしゃってたあのなんとかいいね、はいはいはい、ジャックイン、ジャックインですね、あれジャックインでしたね。もうやっぱそこまでこう緊急事態にならないとこう人間の神経出てかないよね。出てかないですね。ちょっと例えばむっちゃいい話じゃないですか、これむっちゃいい話ですよ、これレーザーの話で終わっとるよ。今夜の J-WAVE で語っていただきたい、それ。なんかでもそういうのありますよね。だからそういう神経を行き渡せるっていうか、その中に入るということは叶うためにはそのスペックをね、メタ情報を持っておかなきゃいけないから、そうだね。だから僕らもコモングラウンドって言ってるのってまさにそうで、人間以外のいろんなエージェントが自分の体とか相手の体を認識するのをいちいちゼロからやったらとてもやってられないんで、じゃああらかじめ記述しといてあげましょうみたいな、それがあることでみんなが簡単に乗り移れる仕組みができるじゃんっていうのが大きな話ですね。うん、万博はそうですし、でももう本当それやり始めると結構時間かかるし重くなっちゃうんですけど、でもそのヒントってな、まあ、大体エンタメのところにもうパッケージで結構あるので、まず楽しむとか遊んでみるっていうところを一個一個紐解いていくともういくらでも出てくるなっていうのは思いますね。本当加賀さんとかがツイッターにちょろっと上げてる動画とかでも要素としてはもういくらでも 現実展開したらでかいビジネスの話いっぱいあるじゃないですか。そうですね。あれもなんで拾わないんだろうなと思うんだよね。そう、僕はもうねビジョンフリーというかアイデアフリーなんで、どんどんパクッとしてるんですけどね。でもそういう感覚ですよね、今ここからって。うん、そうなんですよね。あと年代も多分そうなんですよね。あるポジションで、多分僕ら、僕は特にそう思ってるんですけど、なんかポジションにそのままいて偉くなってしょうがなくて、いかに次の世代に渡すか、もう上の世代がやってきたことはもうさ、ダメじゃないですか、もう。だからもう、設備とかが高年齢化しちゃうし、年齢がいらないと発言しちゃいけないみたいな空気が、もうなくしたいですよ。フワちゃんとか偉いなと思って、これ。フワちゃんとかダウンタウンとかと、なんか自撮りとかしてて、偉いなと思いますけどね。ああいう人ばかりじゃないんで、世界は。ああいう、なんだろうな、ちゃんと敬意を持ちつつも、やっぱり思ったことは、年齢関係なく言える雰囲気にしとかないと、本当に終わりますよね、うん。違うものは違うわけですからね。なんか文化の文明で賞味期限も使い道も違うと思うんですけど、一番まずいのは文明も文化も同時に終わるってことで、今の日本はそういうことだと思うんですね。何も残んないっていう、その場つなぎでやってたら何も旨味が残んない暗黒の時代、この時代何やってたんだって歴史とか読んでも思う時代あるけど、まさにその時代だと思うんですよ。言論的なものが聞かせて、だってね、戦後の高度成長期以来いまだに令和になったって昭和の人たちが牛耳ってますからね。おかしいですよね。おかしいですよ。平成になるタイミングで今度は我々が実況も握りたいけど、ね、もう僕らむしろバトンパスしなきゃいけないタイミングなのにもらってすらいないっていう、そのギャップは本当にすごいですね。昭和でバトンに行った人の握ら、話さなさ、話さ、うん、僕らはむしろすぐ渡してあるのに、そう、一走がもう今第3コーナーもあって直線入りそうな勢いですもんね。本当に自
リレーになってないですよ、うん、でも300メートル疲れて走っても完全に疲れて足上がらなくなってるみたいな、うん、もう本当キャップとか最近昔からフリこうプライベートでかぶってたのをさすがに表の仕事の時かぶんなかったのをあえてこうかぶるようにしてるのは別に川田さんを真似し始めたわけじゃなくて、でももうそういう人たちとも世代違うんだから同じ価値観を共有してると期待しないでくれっていう表明のためにあえてこれで仕事に行くようにしてもらうんだけど、偉い人と会う時にむしろこういう格好で行くの、うん、いいと思います。そういうことですよね。僕もあんまり偉い人と思われたくないとかすごいと思われたわけと思ってるのは、舐められた状態で何でも言ってほしいことなんですね。こうした方がいいですよとか、うん、どんどん言ってほしいですよ、うん、大事ですよね、それね。なんか昨日ちらっと南先生をラジオのゲストにお呼びして学生たちと話したんですよ。あれ、あ、昨日だったんでしたっけ。あ、それを収録昨日してるね、うん、あの人人間確証っておっしゃってる人だから、そのことを結構意識的で、みんなが外に出ない状態。で、人間確証の意味ってあるんですかっていう、なんか、クリティカルな質問をされたときに、南先生は南先生で答えになってて、でも僕が一番思ったのは、こういう時期だからこそ、だから人間の価値ってなくなっちゃうんですかっていう質問だったんですね、うん、拡張していって AI で仕事も奪われてみたいな、まあ、典型的に、まあ、もうちょっと勉強した方がいいなと思うけど、そういう思ったことを言ってくれて、人間が何かを勉強したり経験を積んで達成したっていう達成感を失われちゃうんじゃないですかっていう質問だったんです。いい質問だなと思って、平野先生と僕は言い方が違うけど同じこと言ったんですけど、達成の仕方が変わってくると、例えば計算したりとか単純計算とかね、あと肉体労働だとか、そういうものをあんまり現代的な考えをせずにやり込みすることはもうね、努力じゃないんですよ。それで得た達成感は結構クラシカルな昔の達成感で、今はいかに情報を駆使して使えるものを駆使して経験を自分なりに積んで情報工学のところに含まれていて、それで得た達成感こそ現代のやつで、達成感っていうのは時代ごとに変わってくるんじゃないかなっていう話をしたんですけど、そうですよね、ね、うん、寿司屋の仕事の本とか分かりますよね、うん、でもなんか現代は現代の、でも寿司屋ってちょっとまた違いますよね。なんか寿司ってなんか手がセンサーになってて、うん、握った時のシャリの温度とか、黄身の細かさとか、あと重さとか、それについて人間にしかまだ備わってない高性能センサーだから、そういうものってまだ、先進がまだできないものって、人間で経験した方が早まるっていうのがありますよね。一番安くて合理的なデバイスがたまたま今のところまだ人間だってことですね。そうなんですよね。だからやっぱり、世界によって、努力の仕方とか、達成感が変わってきますよね。そう、やっぱ楽して横着してプログラム変えちゃうやつが一番社会に価値出すっていう場面多いわけですからね。でも今のに、ね、企業文化とか学校の文化だとそういうのを最初から否定しちゃうから、無駄な竹槍でのちょっとつ盲信ばっかり育つみたいなことになっちゃうんですよね。僕は教育で言うと、教育と時間割を超えた考え方をする人を育てる、それを採点することを教師が採点できない、採点基準がないと、うん、そういう人を見つけたら偉いっていう、そのちゃんと評価できるルールを作る。あ、僕はデータアカデミアに接続してないんで、そういう雰囲気は作ろうと思います。その発想の飛躍とかそういうものが素晴らしいんだっていうことを僕は表現分野で示して、そういう雰囲気を作ろうというのを思ってますけど、なんか、ね、そう、パッとしいですよね。でもなんか川田トム研究室があってほしいですけどね、大学に。本田先生いてくれたら学生楽しそうだし、なんかいろいろ出てきそうな気がしますね。そうですね、お声掛けされたらね、今は考えるかもしれないですけど、おすごい手続きはめんどくさいやつだから、調べせがどろころとか、
常勤やっちゃうとね、難しいですよね。苦手なんですよね。いや、でも今やちょっとやりたいですけどね。やってほしいですね。だから研究室できるまで僕、お邪魔しますって言ってください。でも今、リモートだから僕も未だに2ヶ月半経って2回しか行ってないです、キャンパス。あ、そうなんですか。全然行けないです。でも、クルーのやっぱ発言が、クルーさんっていろんなところで相談されてるじゃないですか。で、あの時に、若い人とかの反応、僕、この間、なんだろう、ライスでしたっけ？AR の。あ、ライスですか？はい。結構前、そういう、いわば、まあ、クルーさんからすると、つながってる世界ですけど、一般的には別だと思われてる、ところでちゃんと話したときに、やっぱ、あれです、ジャンルを超えてやっぱり、あ、この人すごいっていう、もう客室、客席行ったんで分かるんですけど、あ、この人は、なんだろう、ジャンルを超える、あとポジショントークって2種類あって、そこに留まるためのポジショントークと、移動してその乗り越えていくためのポジショントークがあって、福山さんは後者だなっていうのは一瞬で伝わってるんですよ、観客にね。だからやっぱり、福山さんみたいな人は貴重ですよね。研究室を持っているっていうのは、ここですよ。なんか、ね、広げていきたいです。僕も推奨しますよね。いや、もうむしろ先に行ってください。お願いします。同時代設定は嬉しいですよね。同時代に近しい僕のことを発言したり、作ったりする人の存在がありがたいですよね。まだ周りにそういう 見方をしている人が少ない中で共有できるとかってやっぱ嬉しいですよね。そうですね、うん、結構ね、表現の世界も自由そうで凝り固まってるというか、まだまだジャンル的なものが固定観念がやっぱりね、幅を利かせると思うんですよ。それって世代的なことですか？産業的なこと？いや、世代、若い人は結構ね、飛び越えてきてる人も出てきてるんで、うん、そういう人を露骨に応援しようと思ってますね。いいですね。露骨にエコひいきとかいいですね。うん、いいと思いますよ。素晴らしいから。これはアートですよとか、これはテクノロジーですよとか、これは広告ですよとか、これは小説ですよとか、そういうのがすごい僕らの世代はありますけど、どれが文学でどれが文学じゃないとか、テクノロジーの中にも文学性ってありますからね。うん、間違いないですね。だからそういうのね、飛び越えていきたいし、飛び越えようとする人を応援したいですよね、うん、そういう意味で言うと、なんかね、川田、最初に無理やり戻すわけじゃないけど、川田さんがあえてこのビジネスセクションのテクチャーを背後でやってるみたいな、なんかその表現は表現じゃなきゃいけないみたいなものにとらわれない意味でのなんか拡張っていうのが面白いですね。そうですね。ビジネス領域でもそういう表現でやってるような矢印を示した、まああと谷口さんに頼まれたのもいいですよね。谷口さんもなんか領域を超えようとする人だから、うん、でいきなりこれやってよって言われたのか、こんなの考えてんだけどみたいな。いや、なんかね、僕がやってくれると思ってなかったらしくて、こういうこと考えてんだけど、どう進めたらいいかなって言われて、あ、じゃあ制作会社がいて、でも制作会社って別に継続的なサービスを作ろうっていう頭じゃないから、割とお金が高いんですよねって話をしてて、で、だんだん、じゃあどうしたらいいですかっていう、だんだん条件聞いたら、作っちゃってたんですよね、気づいたら。こういう感じになるじゃないですかっていう、デモとか作ったら、いつの間にか作っちゃってたんです。理想的ですよね、それね。さすが。とりあえず手が動いちゃうって大事な話ですよね、今ね。そうですね。だってそういうのも多いでしょ、鳥田さんも。そうね。コンセプトとか話してて、仮に作っていったとかね。でもまあね、そこで終わっちゃうから、その後のマネタイズのところもね、ちゃんといけないのが、目下の大問題なんですよね。ちゃんとそこは。あ、そうですね。僕を拝見して、プロジェクト拝見してましたけど、一個一個素晴らしいですよね。あの、畳のやつはどうですか？畳はまあまあ、コンスタントには売れてます。はい。でもまあ、そんなお金儲けになる話じゃないんで。
あ、そうですか。うん、あれって間取りの考え方変えますよね。なんかハンディスキャナーとかもうちょっと普及すると本当にどこでもできるようになるんですよね。そうですよね。ああいうなんか発汗法というか物事の建築業界当たり前に使われている尺度もね、あれは結構これいいのっていう疑問をちょっと感じましたね。あれを今立体化しようとしてバージョンアップしようとしてるんですけど、2次元も3次元も、あ、いいですね。そういうことです。畳から空間になるってことです。ボロ縫い、まあ、畳4日かれないじゃないですか。4日かれるように 3D ポリゴンで上に出てくれば4日かったりできるんで、ちょっとリモートワーク用に自宅でこうやって上で仕事できますよってのを作っちゃうっていう話ですね。そういう商品開発もいろいろ他にもあるんですか、話としては。まあそんなにはないです。まああくまで遊びというか余暇の中でやってるんで。でもそういうのやんないとなんか引き出し増えないのでやってる感じですね。川田さんはこう実際のものを開発するとかそういうものっていうのは例えばあるんですか今。でも頼まれないでむちゃくちゃやってますよね、どんどん勝手に。勝手にやる。むしろどれを頼まれてるのか気になるっていう。あの今美術館に展示してるやつは、はい、物を一応飛んでやつに見せるんですけど、取材さエアーズに見ると人が飛んでるっていうのは、まあ、一応プロダクトですけど。別に何も頼まれたわけじゃないですよね。頼まれてないですね。家庭作ったのを展示させてください。僕は大体そうです。家庭作って、あ、これを使わせてくださいっていうのはこうですよね。それがいいですよね。一番マネタイズもな、そんなにボロ儲けはしてないですけど、一応財産は毎回取ってますよね。うん、本当は僕らみたいなボロ儲けしなきゃいけないですよ。そうなんですよ。それね、最近こう責任として感じるんですよね。そうなんですよね。なんかボロ儲けしてる人の話しか聞かないじゃないですか、若者が。もうそれも文明と文化の時に終わる前マネタイズのところからしか話聞かないみたいになっちゃってるから。そうなんですよね。いや、僕はもう表現、あ、この人の表現好きだなって人の話しか聞かなかったですよ、学生時代は。お金のことは本当に興味があるんですよね。むしろ言っちゃいけないことがありましたね、僕は。デザイナーはそうであるべきみたいな空気ありましたよね。貧乏である必要ないですけど、なんか、お前がお金の話しちゃダメだと思ってましたよ。儲けた上でしないっていう、部下の話をするっていう。ここにしましょう。はい、ちょっとがっぽり儲けましょう、まずは。儲けるとこ作りたいですね。谷汁さんともそういう可能性かなり高まってますからね。そうですね。そうそう、谷汁さんもそうだし。やっぱりビジネスやる上で、ちゃんと儲けますっていうのを堂々と言うカルチャーもすごい大事なことですね。うん、そう思います。儲かりましたってもありながら、やっぱりそこ。でもサービスに触れたら分かるんですよね、人ってね。うん、これ、素晴らしいなっていう。ただのお金儲けじゃないなって、やっぱり分かりますよね。うん、ちゃんと価値提供とかね、こう、してるっていうのを、できてれば。そう。あ、イエイさんって仲いいですか？イエイカズマさんですか？イエイさん、僕は会ったことないです。僕、あれなんですよ。キャンプファイヤーの始まった時の、顧問というか、へぇ。ブレンド。キャンプファイヤーっていう名前が決まった会議とかにいたし、どうやってプロジェクトを募るかとか、でも全然あの人のそういうところは継続性で、その時この会社がでかくなったら全然僕は分かんなくて、本当は、ユージさんどうやってお金儲けるんだと思ってたんですけど、うん、今はすごいですよね。すごいですね。なんか、ああいう人は、ああいう人も巻き込んでやるんですよね。そう。で、やっぱりビジネスとして実装してちゃんと回すってどこまで持っていける能力ってやっぱすごい特殊ですよね。大事だなと思います。文化になりましたね、キャンプファイヤー。それこそ僕の
豊さんのプロジェクトに素晴らしいと思って、ありがとうございます。やっぱり石表示がやっぱり、そういう石表示にちゃんと僕がついてくるっていう文化を作りましたね。そうそう、日常のね、ちょっとした選択が投票になるというか、これ大事な価値の変化の仕組みですよね、本当に。すごい面白い。フェスで一回共演して、はい、で、僕はもう長井さん人生を爆笑しようとしてるんで、長い付き合いになると思うんですよ。それこそなんか近しいんですけど、あの人は現実に富士山麓を全然ステージが何もないところから現実を開拓してステージにして10万人集めたんですよね、うん、10万人集めてもフェスなんですよ、もうフェスを一人でやっちゃったみたいなこと で、あの人はしかもコロナでこういう時期になっちゃって、もう現実に人を集められなくて結構もうシュートしちゃってて、その時僕と出会ったんで、あ、いや、拡張現実的にできることがあるんじゃないかっていうことに今、ギアが変わりつつあって、で次のエンターテインメント一緒に考えていくことですよね。めちゃくちゃ楽しそうですね。うん、そうなんですよ。エンターテインメントの建築とよく隣り合ったんですよね。大量に人を集めるっていう。うん、最近だと僕、旅行業界から話を求められるとか結構あって、なんか人の移動と体験と建築の構築と体験ってそんなにシームレス、違うものじゃなくて意外にシームレスだなってのをすごく感じるので、エンタメとかコンサートとかもまあ同じようなもんですよね、本当に。うん、そうですね。そういうことも一応なんだろう、それに上がるようなね、会になるといいですよね、うん。でもフォートナイト あのトラビス・スコットのやつとか、あれ僕も言ったんですけど、やっぱりなんかこう一応自分のアバターが操作できてた前提なのに、ある音楽とかあると空中にバーンって引っ張られて自分の自由聞かなくなってみたいなところも、なんか操作性が失われる瞬間とかまでデザインされてるじゃないですか。なんか現実の社会のコンサートとは違う没入感とか、あとトラビスもむちゃくちゃ巨大で下から見上げるとか、あれやっぱり新しい体験としてすごい面白いなと思って、コンサートとしてこういう体験を作るっていうのも建築家の仕事にならざるを得ないよなと思いましたね。そうですね、ならざるを得ないし、そこでも建築は求められないと、うん、本当はいけないですよね。そうなんですよね。今ゲーム会社がどうやっちゃってるから。そうなんですね。でもおそらく建築家が考えた方がよりいい、それこそ見え隠れの概念とか全然上手だと思うんですけどね、本当はね、うん、でもまだそこに目がいってないですからね。ですよ、僕らは多分ああいう運動感覚をデザインするとか、ああいうのが僕らまだ全然ノウハウを持ってないので、ね、形と一緒に運動感覚をどうデザインするかみたいなところまでいくと、なんかニュータイプできてきそうな気がしますよね。